ため、カオルを守ってあげるのよ。あの子は一人ぼっち。いつしか忘れられた。おじいの形見の三振。妹が島から出てくるからさ、高校受かったからよ。あんた妹いたね。ただの田舎者さ、島育ちのガキ。島酒にもたれて。あんたたち本当に同じ顔して笑ってるよ。誇りを指で撫でて。お母さんさ、結婚したの。カオルちゃん、ニーニーだよ。そうか、店出したいんだ。若いのに偉いね。恵子さん、ニーニーと結婚とかしないの？鮮やかに蘇る。私はいつも寂しかったよ。カオルちゃんが来てからはずっと。心配すんな、なんくるないさ。少しは自分のこと考えればいいんだよ。ママまで働いてばっかりじゃなくて、私のことばっかりじゃなくて、もっと自分のために好きに生きればいいんだよ。あんたが出てった後、おふくろがカオルがどんだけ。いいに、私この部屋出ていく。本当は知ってたよ、本当のお兄ちゃんじゃないってこと。お母さんは死んじゃったよ。涙が出そうになったらさ、こうすんだ。励ましてくれる人よ。兄さん、随分無理されてたんじゃないですか。ような気がして、我慢しないで。おっと泣いていいさ。カオルさ、ニーニーの嫁さんになる。